していきたい。私としてはチーズとね、黒胡椒の相性はもうめちゃくちゃいいんでね。九十九さん、リョウです。4本目だと言うと、ちょっと息が苦しくなってますね。あれ、圧迫されるからもう無理でいいよということです。今回ですね、結構いってます。こんな私に、どうしようもない私に、こう、締めの料理をね、ちょっとやっていきたいと思います。その締めの料理って何かっていうと、9月に入ってると思います。これそうめん余ってないですか、お家に。余ってなかったら買ってください。買ったらそうめん余りますね。そうめんレシピです。やっぱね、そうめん冷たい感じで食うじゃないですか。春夏秋冬と全部楽しめるそうめんがあるってこと知ってましたか、皆さん。これはね、あったかいそうめん。そうめんって基本的に冷たくするものなんで、あったかくするために結構コツがいるんですよ。そのコツを伝授しながら、最高にうまい無限塩バターそうめん。これやばいっす。こんだけやばいって言ったらね、アルマゲドンのラストぐらいやばいな。じゃあやっていきます。リュウジのバズレシピ。これ簡単なんで、そうめん2つ、今回まあ今の1つ使いますけども、あの手延べそうめんがいいと思います。はい、やっぱ腰が違うんで。で、ベーコン 30g、 薄切りのもの、塊でもいいんですけども、結局細かく切っちゃう。で、ブルーが 10g です。卵1です。そんなもんですね。あ、そんなもんで今回やっていきたいと思います。調味料は概要欄に入れていただきますので、やっていきたいと思います。4本目、今日はね、1本目からずっと徹夜と飲んできたんですけども、ここ締めくくると。じゃあやれんのか。じゃあ乾杯しましょう。先生乾杯。よいしょ。あー、 SFE スーパードライ。 SFE スーパードライ。じゃあやっていきます。締めだからもう簡単にやっていきますよ、本当に。太めでもいいんですけど、僕はね、あのそうめんってかなり細いじゃないですか。だから細いそうめんとこうマッチングするために、こうやって細いベーコンを、だから薄切りのベーコンがいいですね。切るのこれだけなんですね。まずね、ここで目玉焼きを作っていくんですね。今日はちょっとあのオリーブオイル作りましょうか。まあ小さじ1半ぐらい垂らして、まずね、フライパン温めていこうと。いい目玉焼きを焼くためには、まずどういうことかっていうと、一点に収させるんですね、これね。はいはい、これです。この流れ出る、このね、卵白って流れ出るのと、卵の周りに張り付いてる卵白、両方あるんですよ。流れ出る卵白っていうのはかなり広範囲に行ってしまうんで、こうやってね、まとめてあげるとすごく綺麗な目玉焼きになるんですね。これね、覚えといて損ないです。あの、弱火でいいです。ここからこの白身が、まあ、固まるかな、固まんないかなぐらいな感じにしていきたい、私としては。わかりました。この状態で火止めていいですから。火止めたらもう余熱でもう白身も固まってきます。で、これ作っといてください。作ったら小皿がなんかにね、乗せといていただいていいです。ちょっと半熟ぐらい、はい、こういう目玉焼きね、作っときます。はい、ソースの部分ね。で、バターをバターと入れます。そしてバターが溶けたらベーコンも入れます。ベーコンね。で、こんな感じでね、バターとこのベーコンがチリッとしていい感じになるじゃないですか。火止めてください。火止めて冷めた状態です、フライパンは。はい、そしたらお湯で、ここにね、手延べそうめん、まあ、パスタっぽく入れてもね、なんかちょっとパスタっぽいから、料理系 YouTuber っぽいからいいんじゃないですかね。はい、で、これで30秒でございます。はい、あ、30秒だけで見て見て、こうやってそうめん洗うのさ、30秒だけで出たそうめんですよ。だからね、あ、もうね、もうみ、これ硬いん、すごく硬い。これがいいの。これから炒めてくから、これぐらいもう浅茹でがいいんです。これ以上入れると、炒め終わった後に全然この麺のコシがなくなって美味しくなくなっちゃうんで、よーくゆすいでください。よーく見せてください。これすごい重要です。これ、ここ酔っ払ってるけど重要な部分は僕喋るんで、ちょっとよろしくお願いします。さっき流水でやって、ちゃっちゃ、少し水気を切った。切りすぎないでいいですからね。で、そうめん入れます。で、ここで調味料。この小さじ2半の1、2、で、3、半分。これで白だしで味付けします。バターが絡まってるんですよ。ここでオリーブオイルね、ちょっと小さじ1杯、
少しね。そうめんってね、あの炒めていくとくっつくんですけど、これでくっつかないようになるの。少しの油を絡ませると、はい。で、よく混ぜる。このバターとオリーブオイル、あと白だしね。混ぜるときは箸でもいいし、ゴムベラです。こうやって混ぜる。そうめんが温めたらもう OK。 盛り付けていきます。で、こいつをお皿に持っていきます。そうめんも固めに茹でてるんで、すっごい離れがいいんですね。いいですね。で、ここに粉チーズパラパラっと。これね、コクとあの塩気をつけてくれるんで、やってください。もう全部やっちゃっていい。はい、そして粗びき黒胡椒パラパラパラ。チーズとね、黒胡椒の相性はもうめちゃくちゃいいんでね。はい、さっきね、炒めたね、かわいい子ちゃんです。ほら、かわいい。ということで、無限塩バターそうめんのチャンチャンです。エサーヒーシブルルール。いただきます。卵絡んだとこいいっすか、いいっすか。うまっ。焼きそうめんってこんなうめんだって。絶対ないこれ。そうめん界の革命。いざきよくかっこよく生きてゆこう。完全に革命が来た。ダダダダダダダ。俺の愛とを交わす。これは絶対ないでしょ。これもうてかタバスコ系だけど在体目柄。チーズと黒胡椒があって食べる人は絶対あるよね。じゃあ、キャッチャー。よいしょー。いただきます。うっ、うまっ。まいしょ。香りがさ、すごいね。あんまり茹でてないからそうめんの香りがまずすごい。小麦がね。そう、小麦の香りがちゃんと来るんですよ。すごい。冷やして食うのもいいんだけど、食べんのマジで。でもみんな炒めるときに茹ですぎちゃう。30秒だけ茹でるとね、後で炒めたときにそれ熱加わるんで、このやり方一番うまっ。うまっ。30秒がもっと硬いかなとか思ったけど、そういうのもない。いや、ないのよ。炒めてる間にちょうどぐらい。オリーブもバターも使ってるけど、一番最初に来るのはほんと小麦の香りだから、そうめんの香りがすごい感じる。すごいねこれ。いや、まあ、そうめんうますぎて感動してる。本当に先生、ごちそうさまです。チェース。最高い。ということで、今回の流れはどうでしたでしょうか。無限塩バターさん、これはね、マジうまい。材料が保存食だけだからめちゃめちゃ作りやすいと思うね。やってみてください。やっぱね、こんなね、食材が飽和した時代で、コンビニとか、吉野家とか牛丼チェーンとかね、いろいろ行けば美味しいもんが食べられる時代で、誰が料理するんですか、ね、そう思うじゃないですか。だから僕のチャンネルはやっぱりね、楽しさそれをちょっと伝えていかないと、なんかね、料理する人たちがいなくなってしまう。いなくなってしまいますよ、そんなもん。なので、まだ楽しくやっていこうと、ゴールに決めたい。で、楽しくやるためには、もう僕はもう酒飲まないと楽しくやれないんで、飲みます。